し、はい、まあ、片山選手は逆にそういうとこついていったんでね、はい、よかったです。中央高崎フリーになった、右足決まりました、2点目。高崎博之9試合ぶりにゴールを奪いました。松本追加点、絶妙なタイミングで動き出しましたね、高崎の動き出し、そしてそこへの石原のボールですよね。そうですね、右足でこう持った瞬間ですよね、相手の背後を取って、まあ、トラップこそ思い通りではなかったんですけど、まあ、うまくキーパーと1対1を迎えて冷静に決め切りましたね。はい、